Yeah, hello, what's up everybody, welcome back to another video reaction, and today I'm gonna watch To Your Eternity episode 9. And in the last episode, Gugu ran away from the shop, but Fushi looking for him and he found him. So before you watch it, make sure you guys hit subscribe, thumbs up, comment down below, and also do not forget to follow me on my social medias, link in the description below. And let me start it. Hey, ここだってよ。ここが怪物の住処か。誰もいないじゃんか。なんか怖い。強い刺激ほどより深く記憶に刻まれる。例えば怪物に出会う。不思議。ある少年は怪物と兄弟になった。見た、あの顔。よな、グーグー。お、帰らないの？酒爺のところ。やだよ。グーグー。なんだ、体に力が入らない。何か持ってる。持ってない。Does she bring him back to that place? Oh! 出た、出たよ、グーグー。待ってて、また作る。Oh. できた、食え。うん、うまい。食い物も作れるのかお前。フシは強く刺激を受けたものほど作ることができた。強い刺激ほど深く記憶に刻まれる。だが今後の成長次第では少量の刺激で獲得できたものでもよく思い出し呼び起こすことができるようになる。Oh, you ate a lot. Oh, 今日は今日は。家から抜け出してきたのか。ジョアン、違うよ。これはジョアン、リーンの犬だ。てかジョアンってなんだ。ジョアン、そう呼ぶ人いた。俺の顔を見た時。じゃあきっとお前の名前だな。呼んでたのはお前の親か。わからない。でもあの人、俺の初めの人、動かなくなって中身なくなったから俺その人になった。そいつは死んだってことか。死って何？お前の言う空っぽになるってやつだ。俺が死んだことでお前がショックを受けたら俺にもなれる、そういうことだろ。多分いいなそれ。俺が死んでも俺はお前だけには思ってもらえる。鳥ぼっちだからさ。俺が普通の家庭で育った子供なら、看病してくれるお母さんがいて、調子はどうだって聞いてくれるお父さんがいて、意地悪だけど一緒に遊んでくれる双子の姉ちゃんがいて、俺にいろいろ教えてくれる兄ちゃんがいてさ、たくさんの人に思ってもらえる人生、それが当たり前ってやつだろ。一緒に食べましょう。やったわ、約束覚えていてくれたのね。チェリーのケーキでしょ。待て、グーグー。待て、それがルールだ。あら、何遠慮してるのよ、あなたたち。そうよ、こっちへ来てお食べなさい。はい、ありがとうございます。しばらくすると、もらえなかった。二人きりになっちまったな。さ、俺を思ってくれる人はただ一人、兄ちゃんだけ。兄ちゃんは二人になってからもずっと優しかった。でももうそれも終わった。こないだはごめんな、フシ。お前を傷つけるようなことして。俺が死んだら俺になってな、フシ。うん、俺なんだかちょっと眠いよ。あ、なんだい。食べ過ぎ。俺はさ、だってお前だけが俺を心配して俺を思ってここに来てくれて、それってなんだか。He just sleep, right?
グーなところに。あー、ノー。随分探したのよ。なんでここがわかったの？ミールの声がしたのよ。この子、脱走癖があるのよね。どうして帰らないの？どうして帰れなんて言うんですか？俺は被害者ですよ。おじいさんね、反省してるって。お腹のものを取ってあげるってさ。無料で？当たり前ですよ。帰るでしょ？さっさと行こう。待って。みんなあなたが必要なのよ。大好きだから。本当？リンさんも？ええ。ええ。おじいさん、おばあさん、ご飯を作ったわよ。I think Lucy is better than this. あんな二人のおもりなんてごめんだわ。ああ、リン。でも帰らない。俺は仮面を捨てました。それで隠れてるのね。何をするんですか？ひどい、変態、最低。何よ、虫みたいに木にくっついちゃって。あなたの顔なんてどうでもいいわ。俺にはどうでもよくない。見られたくないんです。君に顔、今までずっと出してたのに。なんで？いや、ちょっと黙ってて。何？私の前では顔を見せてはくれないってこと？いや、そういうわけでは。グーグー。なんだよ。グーグー、リーンと話すといつも胸痛い。仮面あれば治る？なんだよ。お前何言ってんだよ。探してくる。俺を置いてるから。変な人ね。でも優しい。あなたの傷は隠すほどひどくないって思えるかもしれないでしょ。ちょっと。What?ひどいでしょ。全然じゃないか。ひどい。俺の怪我に比べたら鼻くそみたいですよ。何よ。あんたが見てなさいよ。あのですね、その傷はほとんど治ってるじゃないですか。そんなので悩むなんてバカ、バカですよ、バカ。大げさにも程がある。何よ。あんた、パパやママと同じこと言うのね。ああ、ごめん。どうせ大げさですから。いや、でも、泣かないで。私をペットか何かだと思ってるんだわ。何でも思い通りに従うの。だってひどいのよ。私は本当は紫が好きなのに。え、いいじゃない、緑。私は自由にやりたいのに。そう、私がくしゃみをしたら、必ず誰かが寄ってくる。いらないって言っても髪を1日4回も溶かされる。そんな家が嫌で外へ出かけても必ず次女がついてきた。私の人生に一人の時間というものはないのよ。まるで一人の人間として認められていないみたい。あの家にいる限りね。バカバカしい。いい両親じゃないか。自慢じみた愚痴を披露している。俺にはそう見えるね。勘違いしないで。あの家に生まれてなければつかなかった。はい。誰かに後ろから押されたの。周りが言うにはパパに恨みのある人の仕業じゃないかって。違うよ。今違うって言った？いや、君はバカだって言ったんだ。ちょっと、今日だけで何回バカって言ったのよ。僕は。ねえミール、私そんなひどいこと言った？言ってないわ。ねえ、私のこと好きなの？言わない。言ったら嫌われるから。何にも教えてくれないのね。俺は怪物だ。それだけで十分だ。And so you better than that。ああ、これ、この
仮面、あなたにプレゼントするために持ってきたやつなんだった。おじいさんが言うには伝説の民族のものなんですって。あなたが怪物でも人間でも私にはどっちでもいいけどさ。でもそれってどっちもあなたでしょ。それがあなた、あなたはあなたよ。ねえ出てきなよ、もっとよく知りたいわ。たとえ仮面をかぶってなきゃいけないとしてもね。行こう。さっきはごめん、ひどいこと言って。あ、欲しい。人間ごっこは楽しいか。あ、気をつけなさい。大丈夫だよ、あいつから俺らを見つけてくれる。なんでわかるの？意味わかんない。リーン様。いやよ、離して。何その人。金で雇われたゴロツキを、私を捕まえていくらもらえるのかしらね。ゴロツキの娘さんよ。なんだ、また家出したんか。家出を全部話してよ。あら、さっき話したじゃない。さっきの話？あれが？何？あれだと変？いや、ひょっとしてこの仮面って見つからないように？そうよ、あなたたちを見つける前に連れ戻されたら嫌だから。ごめんね。返すよ。ウシウシ、なんで酒爺のところへ帰ろうか。お嬢様、一体どこに出らしたのですか。仮面でごまかそうったってそうはいきません。さあ帰りましょう、お父様方が心配なさっていますよ。人違いだわ。嫌だよ、めんどくさいよ。無視すればいい。まで来られると厄介だな。フシ、フシ頼む。なんなのこの子。どうしましょう。血が出てる。大変。目だ。おそらく戻らない。理由は二つある。一つ目、前の戦い以降有用なものを獲得していない。二つ目、先手を打たれた。あ、今の悲鳴派手にやってるな。不思議、誰か助けて。怪物、ちょっと見てくれ。不思議、フシ、フシ、フシ。なんだよこれ。I think this one is dead already. Okay, so Fushi, the enemy is coming again, but I don't know is this.The same enemy like the last one or not. They look same, but the last one Fushi already killed him, but now there's another one and he took March 4. But from this episode, we know that Rin ran away from home. Unfortunately, the story behind that wound is totally different.But the battle will begin again. But now there is Gugu there. Oh, wait a minute. Maybe Gugu will die here. Because, you know, in this episode, Gugu said if Gugu is dead, he wants Fushi become like him.
So maybe this is the moment when Gugu going to sacrifice himself to save Fushi. So yeah, thank you guys so much for watching. I hope you enjoyed. Make sure you guys hit subscribe, thumbs up. Have a great day. See you next time.